はい、どうもラルございます。ということで、ちょっとね、花粉症気味なんですけども、やっていきたいと思います。ということで、今回も2人でにゃんこ大戦争の方やっていきたいと思います。スイッチ版ですね。ということで、久々なんですけども、今回逆襲のカオルくんの方ですね、今回ちょっと久しぶりに集会の方しようかなと思います。本当にだいぶご無沙汰なんで、残り37分なので、まあこれね、全部ね37分使ってちょっとぶん回していきたいと思います。まあとりあえず最初の方は適当に回りながら、なんか、話しながらやっていきたいと思います。もう猫缶の方もちょっとガンガン使っていきたいと思います。ちょっとね、レアチケの方がね、ちょっとね、必要かなと思ってきたので、ね、とりあえずやっていきましょうか。はい、まあ、今回ね30分ぐらいなので、100枚ぐらいね、レアチケの方が集まれば、まあまあまあいいんじゃないでしょうかっていう形なんで、まあとりあえず今、どれくらい集まるかやっていきましょう。で、途中でもしかしたら多分早送り、もしかしてこれやり直しかな、やり直しかな、あ、やり直しですね。はい、まあ1分以内でね、やり直しが効くんで、もし失敗した時はね、もうこの繰り返しができるっていうのが結構強みかなって、思うんで、まあちょっとね、目を離すと大変なことになるんですけども、いや、とりあえずね、アイテムもスピードアップの方もね、もうかなり集めました。まあね、猫缶でね、購入したり、あとは曜日のね、火曜日でめちゃめちゃね回ったりとかしながらね、なんとかスピードアップの方をね、とりあえず集めたので、まあこれ割かし周回の方も問題なくできるんじゃないかなと。あとはもうレアチケをもうひたすら集めるだけなんで、やっていきたいと思います。35分だね。よし、オッケー。スピードアップを400超えてるって相当やばいよね。さあ、で、とりあえずまあ使い道といっても、まあ結構ね、まだね、ガチャを回す機会っていうのが結構あるんで、まあそのためにちょっとね、ちょっとね、カオルくんね、回っとかないとね、まあいつか、あ、ミスったけど、まあいいや、まあいつかのためにね、よしOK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 、 まあいつかのためにちょっと備えておかないと、とか3枚が落ちないぞ、なかなか3枚落ちないけれども、いや、どんどん猫缶使いますよ。まあとりあえず4万2000なんで、まあ今回多分使ってもさほどそんなに個数いかないんじゃないかなとは思ってるんですけどもね。まあとりあえずガンガンいきまーす。さすがにね、なんだろう、他に最近トレフェスもちょっと回ってないんで、あんまり猫缶のちょっと笛がね、そんなに良くはないんですけれども、ギリギリですね。まあそんなこともさておき、またね、ちょっとトリフェスも機会があればやってて、ちょっとね、猫缶増やしもやっていきたいなとは思うんですけど、にゃんにゃんにゃんつきましたね。これでもレアチキがね、ゲットできれば、まあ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 いいんじゃないですか。あとはそうだね、にゃんチキもね、結構ね、にゃんにゃんチャンスやってるとね、すぐね、溜まってしまうんですよね。だから簡単にね、500連とかですぐね、回せるんですよね。まあだからちょっとね、まあそれで、また溜まったらね、レアチキに変えてみたいな、そんなそんな、循環をしながら、やっていくっていう形なんで、とりあえずね、いいよっと、あ、やばいやばい、あ、大丈夫だね、よし、オッケー、これで1万5000超えてたら大丈夫ですね。はい、ということで、とりあえず終わり。どうしようかな、どれくらいで早送りしようかな。まあもう一周ぐらいちょっとやっていきましょうか。もう一回ね、にゃんにゃんチャンスが来たらちょっと早送りで、どうなったのかをちょっとね、見ていきたいなと思うんで、よろしくお願いします。まあ目標はとりあえず、200枚超えですね。200数十枚ぐらい、いければいいかなと思います。で、とりあえずそうですね、ちょっと前にレシピの方がプラス上げの方がね、なんとかね、うまくっていうか、なんとかね、初めて超激レアに関してはプラスの方がね、マックスになったんで、まあ次のね、キャラクターもちょっとそろそろ星つけて、まあそのね、ガチャに向けて、まあチョコネコさえもちょっと回したいんですけど、さすがにちょっとね、2、300枚じゃちょっとなんか、なんだろうね、ちょっと、資金不足っていうか、足りないんじゃないかなっていう気もするんで、なんとも言えないところなんですけども、まあそれもちょっと考えながら、やっていこうかな。もしかしたらなんかガチャコトのね、なんか違う、なんつうんだろうな、まあウルトラソウルズとか、あとはバサランズとか、まあそういったね、ガチャごとに、やっていこうかなとはちょっと今考えてるんで、まあそれもちょっとね、まあ考えておくんで、まあとりあえずまあ枚数に落ちてて感じなんで、よろしくお願いします。とりあえずこれ早く200枚の方達成しないとね、ちょっと厳しいところ。今回ちょっと全然落ちないね。落ちないから微妙だな。笛が微妙だよ、これ。いや、怪しくなってきたな。残り30分間どうなるかがわからないけれども、まあとりあえずね、お楽しみに。もうちょいしたらまた多分にゃんにゃんチャンスの方が来るんで。そしたらちょっとひたすらもう早送りして、早送りかカットするか、まあ、カットの方がいいかな。まあどうなったのかはね、まあ結果報告の方をしたいと思うので、よろしくお願いします。
ということで、ちょっと花粉症がね、結構ひどくなってきたんだけど、なんかね、もう花粉の影響か知らないんですけどね、もうすぐ眠くなったり、あとは、もう鼻が痒い、うん、なんだろう、目が痒いな。目が痒いし、もう鼻もやられてるし、なぜか知らないけどね、もうなんかもうずっと、もう眠すぎてね、なんだろう、なんか、暇な時間あるとすぐ寝ちゃうんですよね。ちょっとね、その癖をなんとかしたいんですけど、花粉症の薬を飲むと弊害で余計眠くなるっていうね、もうどっちもどっちなんですけどもね。まあそんなこともさておいて、頑張っていきましょう。まあおかげちょっとお腹空いてるわ。とりあえずあと何週か、あと何週もう少しであれかな。にゃんにゃんチャンスかな、とりあえず。まあ、さっきね、なんかちらほら3枚ぐらい落ちてくれたんで、まあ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 、ありがたき、ありがたやつ。いや、言えなかったんだけど。もうマジ花粉症関連してくれよ、マジで。2枚ですね。あ、来た、あれ。よし、じゃあこれをやって、にゃんにゃんチャンス終わったら、カットしましょうか。30分後っていう形で。まあいいや、とりあえずもうなんか、考えておきます。どうするか。どうしようかな、これにゃんこチケットかレアチケットが1枚ずつ来てくれればいいかな。うん、なんかこのペースやったらね、また近々ね500連回しそうな予感をするんですよね。もうすぐ溜まっちゃうよ、にゃんこチケット。スマホ版もこうやってね溜まればね、 NP に変えられてどんどんいろんなキャラクター強化できるんですけどもね、そうもいかないんでね、もう地道にね毎日1枚ゲットしたりとか、あとはまあ、カオルくんが出てきてるんで、ね、それやったりとかね、やってるわけなんですけど、ね、なかなかたまらないんですよね。ということで、とりあえず、ここから30分間ちょっとね、カオルくんの方ちょっと回っていきたいと思うんで、よろしくお願いします。진격해간다총기를앞세우고돌격해간다일심이천만개요이끌고가는그모습은선군기치다공격공격공격はい、ということでこれで最後になります。ということで、とりあえず30分間の方ね、回りまして、これが最後の一周となりますが、最後にね、ちょっと待って、やばい、スピードアップ使ってないからめっちゃ遅く感じるんだけど。ああ、大丈夫か?ちょっと。大丈夫そうですね。はい、なんかめっちゃ遅く感じるな。きついな。はい、ということで終わりでございます。最後の最後は2枚で終わりでございますね。はい、ということで終わりました。で、一応ね、合計に関してはですね、216枚になりました。まあまあ、目標のね、もう数には余裕で、到達できたんでよかったんじゃないかなと思います。で、とりあえず、そうですね、もう多分、カル君の方はもうなくなったから、はい。そんな形で、まあまたね、どうしようかな。まあ、やる機会があればまたやろうかなと思うんですけれども、まあ、とりあえずこれぐらい溜まればね、とりあえずプラス上げの、ガチャの方は回せるかなと思うんで、まあとりあえずそれもちょっとね時間があるときやろうかなと思うんで、よろしくお願いします。また引き続きね、またたび回収とかいろいろやっていきたいと思うんで、よければ見ていただければなと思います。ということでここまでご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。またね。